厳しい1年間でした。具体的にどんなところが厳しかったですか？その自分はレースで競争訓練で選考をずっと頑張ってきたんですけど、最初すごい全然勝てなかったので、今勝てるようになってとりあえず一安心しています。最初はもう本当に7着とか6着ばっかりで、もう全然ダメだったんですけど、そのレース競争訓練があるたんびに頑張って先行していたら、いつの間にか結果がついてきたって感じです。あ、じゃあね、明日からは卒業記念レースなんですけど、はい、その辺を意識してやっぱり組み立てるイメージですか？はい、そうですね、4回レースがあるんですけれども、全部先行でいきたいと思っています。ただね、こう成績見ると在校1位っていう重たいこう勲章を抱えているので、はいはい、勝たなきゃいけないみたいな、そういう変なプレッシャーはどうですか？そうですね、やっぱりプレッシャーはすごくて、先生にもすごい勝ってほしいみたいなことは言われるんですけれども、やっぱり今まで選考をずっとやってきたので、それはもうブレずにずっとやって、それで勝てなかったら、まあ、それまでかなと思っているので、選考のスタイルは貫いていきたいと思ってます。意識する選手っていうのはいたんですか？意識する選手ですか、うん、そうですね、やっぱり HPD 教場の生徒とか、うん、あとは高橋美咲さんとか、うん、泉田候補生とか、うん、そうですね、意識すべき選手はもうたくさんいすぎてあまりよく分かんないんですけれどもそうですね、誰かというより全員を意識して走りたいと思います。
Thank you.
スライドして喋って戻してるんですよ。ワイスナイス。レース前いろいろ表情とか見て、どんな感情でしたか？どういう？そうですね、やっぱり卒業記念レースというのは特別なレースなので、すごい自分の中でも勝ちたいっていう気持ちがあったので、そうですね、すごく集中していました。最初の予選1は、どうだったっけ、かましたんだっけ、はい、あの辺はもう ある程度こうしようっていう決めてたんですか？全く決めてなくて、で風がすごく強かったので、いつもよりもちょっと遅くかけたつもりだったんですけれども、あまりみんな動いていなかったので、と横を通過するときに、あ、今だと思って思いっきり行ったら思ったより行けたのでって感じですね。周りの選手もね、なんか予測してなかったのが、はい、ちょっとね、後手踏んでたような、そういうイメージだったんですけど、はい、後ろは見えてました、はい、後ろはもう全く見ずに一生懸命走ってました。さすがに車間は空いてたんですけど、はい、直線ではね、ちょっと捉えられてる、はい、あの辺はいかがでした？そうですね、やっぱり最初からやっぱり決めていかないと、もっと思い切りのあるかましにはならないかったのかなと思ったので、やっぱり最初からもっと思いっきりいけばよかったなっていうのはすごく思いました。感じでしたか、ね、はい、まず前取ってっていうレースだったんですけど、はい、この辺はいかがでした？そうですね、全然前取るつもりはなかったんですけれども、やっぱり発走機から出た時にすごくみんな牽制していて、結果的に自分が前っていうので、私も一番前がすごく苦手なので、レースでどうなるかなってすごい不安だったんですけれども、来た人に合わせてず
通過することができたので良かったかなと思っています。もうあの辺は絶対出させない、はい、という感じでしたか。はい、やっぱり先行なのでずっと突っ張っていこうと思ってたので、それができて良かったかなと思っています。でバンテニーター1番の方にね、かわされず、はい、押し切りました。あの辺の評価そうですね、横に見えた瞬間に全力で踏んだので最後まで踏み切れて良かったかなと思っています。とりあえず前を走るという気持ちで精一杯頑張りたいと思います。